2人目、社会人の山本翔一、はい、朝日生命です。27歳、もう体操ではベテランですね。そうですね、27歳というのはもうだいぶ体操選手としては年齢がいっているので、はい、頑張ってますね。去年平行棒で2位でしたが、床で決勝に上がるのはこれが初めてです。はい、彼も床を得意としてますので、はい、彼の床にも注目ですね。まずは3回半からのハーフ、はい、非常に良かったと思います。落ち着いて止めてきました、はい、この後1回半からの 2回半ひねりですね。少し前に弾かれましたが、はい、少しひねり不足になりましたが、はい、問題なく取れていると思います。大分出身です。大分西高校から日本大学を経まして社会人、体操歴21年。はい、ここの十字倒立も、ピタッと止まってていいですね。はい、前方形です。1回ひねりから2回ひねり、はい、ここもいいですね。あの床ですと後半になると足に、まあ、疲労がたまって、はい、まあ、いわゆる乳酸がたまるような現象が起きて、はい、後半のタンブリングが苦しいんですよね。はい、そうなんですけども、彼も疲れを感じさせない素晴らしい演技をしてくれていると思います。はい、最後は3回ひねり、はい、着地もきれいにまとめました。はい、床2人目の演技者は一転してベテラン27歳山本翔一でした。はい、最近ですね、はい、あの3回半ひねり、2回後方の3回半ひねり、前方の2回半ひねり、ひねりを増える選手が多いですね。そうですね、あのやはり見ていて小林さんは去年引退したばかりですが、はい、レベル上がってきてますか。いや、非常に上がってると思います。はい、僕たちの時代ですと、後方の2回半ひねり、前方の1回半ひねりというのが主流だったんですけど、はい、1回ひねりが増えるのが当たり前になってますからね。なるほど、そのレベルの高い若い選手もこの後6人登場してきます。山本のスコアが出ました。 D スコア 6.6、 E スコア 8.35 の 14.950、 2人終わってトップです。